にちは、シエルちゃんです。アシスタントのグミジーです。今回は、お芋たっぷり、さつまいもファーブルトンを作っていくよ。今回はお芋を使うんですね。お芋が家に生えてたのでお芋もアイスも両方贅沢に使うのだ。さつまいもアイスも生クリームの代わりに使っちゃうよ。わしが買ってきた芋です。そして今回もファーブルトンですね。ファーブルトン好きですね。好きだよ。今度は G をファーブルトンにしちゃおっか。過去にもいろんなファーブルトンを作ってるからぜひ見てみてね。材料は概要欄をチェックじゃ。ぜひ最後まで見ていってね。チャンネル登録、グッドボタン、通知オンもよろしくお願いします。コメントも気軽にしてね。応援してもらえるとシエルちゃんが嬉しくなります。ではまずはじめに、お芋ちゃんを角切りにしてきます。端っこ切って。ギコギコはしません。ギコギコ。今回は皮ごといくよ。だから毛や洗っても落ちないような汚れはそぎ取っちゃおう。だいたい1センチ角にしちゃうよ。硬いから手を切らないようにね。切れたら水に浸してアク抜きするよ。アク抜きすると雑味が抜けて味が染みやすくなるらしいよ。アクである白いでんぷん成分は空気に触れると変色してしまいますから、見栄え的にもした方がおすすめですね。浸してる間に生地にいっちゃおう。まず薄力粉とお砂糖を混ぜておきます。混ぜ混ぜ。次に全卵茶を投下。混ぜ混ぜ。そしてお芋のアイスを入れます。最近よく使ってるやつですね。あらかじめ常温に戻しておこう。そしてラム酒、カスタードとラムの風味があるとファーブルトンっぽいよね。そしてバニラビーンズを入れちゃいます。友人からいただいた訳ありバニラですね。バニラエッセンスで代用化です。そしたら牛乳とバターを入れるよ。冷たいアパレイユにバターを入れてくとダマになるから、チンして少しあったかいくらいにしてから加えるよ。アパレイユ生地はこれで完成。型を召喚。繰り返し使えるペーパーもお気にです。キッチンペーパーを敷いたりバターを塗って冷やしておいたりしましょう。アク抜きして水気を取っておきましたぞ。グッジョブ。お芋を敷き込んでくよ。これくらいかな。全部の半分くらい。そして生地を流します。タラビラララ。タラビララ。ラ。これで一度オーブンで焼いてきます。表面が乾く手前くらいで上にもう半分のお芋を乗せて焼くよ。15分経過。ちょっと遅かったかな。乾くとくっつかなくなっちゃうけど、ゴリ押しでお芋を乗せます。ゴリ押し姫ですね。ゴリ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 。これでいくってばよ。焼けたー。最後の5分くらいにごまを振りました。熱加えた方が香りが立つかなと思って振ったよ。あとくっついてほしくてケーキシロップもちょっとかけました。これで完成。それではいただきます。おいしい。ほわ、生地からもお芋の風味を感じるし、上のお芋もホクッとしてて、これでも買ってくらい秋を感じちゃうね。
アイスを使うことで生地にもお芋要素があって、ファーブルトンのねちっとしっとりした部分とお芋とが一体感が出てる。ケーキシロップをかけたことでパサパサを感じずに、最後まで口の中がしっとりするね。蜂蜜やメープルシロップでも美味しそう。季節感があるお菓子が作れたね。でも一つ気になっちゃったのが、上のお芋生から焼いたわけなんだけど、ちょっと乾燥しすぎてパサついちゃった部分があるの。食感も悪いからそこが改善点かな。一度チンしたりしてふかして使うか、水気を切りすぎないように注意してみようかな。ぜひお芋が余ってたり、普段とは違うお芋の料理お菓子にしてみたい人は参考にしてみてください。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。動画の感想、作ってみた感想もいただけると嬉しいです。チャンネル登録、グッドボタンなどもよろしくお願いします。週1、19時くらいに上げてます。他のお菓子の動画も見てみてね。コメントも気軽にお待ちしてます。